すぐに家族と相談してください。 ADL で医療費や介護保険料などの担保金を受け取ることはありません。手続きのため ADL から電話をかけて相談してThank you.
車をご利用の皆さん、大切な自転車を守るため、離れる時間が短くても確実に鍵をかけるよう心がけてください。ツーロックの防犯方式は有効です。犯罪の被害防止に皆さんのご協力をお願いいたします。